ちは強いが宇野は弱い。何が起こるかわからない。宇野とパンチの今日もどこかでダイナマイト。はい、プレジャーさんでダイバー。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。スーノー。いやー、パンさん、はい、あの弟が、はい、ちょっとアメリカに帰ってきまして。あ、そうなんだ。はい、なんかその入れ違いで、うん、バイさん、どうも、はい、バルシオンのバイタカヒロです。相方からロケをしてるというね、報告を受けて、千葉から飛んできました。はい、この二人がコンビだから。我々コンビです。はい、我々コンビです。はい、では、バイさんを含めてて5人で、はい、ここからお送りしていこうか。うん、はい、もう、ここは JR 川島田駅。鹿島田駅。なっておりまして、ここにね、いろんな商店が110店舗ぐらいあるのかな。すごい。本当にね、お店がね、結構でかいですね。そうなんですよ。結構この400メートルぐらいあって、で突き当たりの右側にはね、高原湯さんという、はい、銭湯があって、実はこの、そう、銭湯も商店街の中に入ってる。組合の中に入ってるらしいんですよね。便利ですね。で、いろいろね、もう、いい食事すべて揃ってるという、ね。暮らしたい。いや、本当に暮らしたい。いいよね。いい街ですよ。なんかちょっとこれおしゃれですね。お、おしゃれな。あ、マイプレジャー。マイプレジャー。日本語で言うとどういたしまして。ほうほう。英語読めるんですね。やっぱウノですから。ウノね。ちょっと雑貨さん面白そうじゃないですか。うん、ね、ちょっと行ってみましょうよ。行きましょう。じゃあマイプレジャーって行ってみましょう。はい、こんにちは。すいません。今日はよろしくお願いします。お願いします。わ、すごいですね。なんかいろいろ商品があって、ありがとうございます。本日雑貨屋さん来るだけちょっとワクワクしているんですよね。ぜひごゆっくりご覧ください。いらっしゃいません。よろしくお願いします。ありがとうございます。昔ながらの、はい、商店街とは聞いていたんですけども、ごめんなさい、2代目になるんですか。僕3代目になる。3代目になる、はい、ということは、こちらは創業どれぐらいなんでしょうか。創業がですね、もう60年ぐらいになります。なるほど。昔からこういうスタイルのいろいろなものを、実は祖父の代に金物屋をやっておりまして、はいはい、でまあ、父がその金物屋を継ぎまして、はい、でまあ、父が55で、まあ、引退すると言いまして、うん、まあ、引退をして、その後に、まあ、この店何かやりたいなと思った時に、うん、まあ、ちょっと少しでも、まあ、鹿島田が明るく楽しい街になるように、うん、何をやろうかなと思った時に、まあ、雑貨屋を始めたという形です。でも本当にこういうところから見てもちょっとセンスっていうかさ、あれ紅茶かな。そうですね、ティーポットカバーで、中の紅茶が冷めないような、うん、ちょっといい、ね、いい喫茶店に行くとさ、こういう感じで出てくるね。最近睡眠を、うん、あ、なるほどなるほど、深く取りたいっていう、まあ、このコロナ禍でですね、おうち時間が増えて、よりリラックスをしたい。で、まあ、飲み物とかでもね、うん、より深く眠れる飲み物があったりしますけれども、うん、うちはこうアロマで深い睡眠を取ろうというのをコンセプトにご案内してるんですが、非常にここら辺は人気です。なるほどね。こういったアロマのスティックをですね、はい、寝る前にこういうところに塗っていただいて、はい、で香っていただいたり、ぜひ失礼いたします。どうですか。あ、うん、あこれ速攻性。あ、なるほど、ね、ありがとうございます。やっぱストレス社会ですからね、はい、こっちもいろいろありますよ。あ、見てください、こういうしゃぶしゃぶ用のこれ、こういうの売ってるってなかなかね、ね、ないですよね、まずね、これはいいわ、うん、いいですね、うん、あ、いいね、こういう土鍋とかさ、ね、そうだ、この冬の時期には持ってこいですよ。うん、あ、すごいね、圧力、あ、こういう片手鍋だって、こういうのもいろいろあります。あ、
いいことをつきましたよ。何ですか？いいこともつきました。何ですか？なんかちょっとパッと見た感じ、はい、女性が喜びそうな商品がね。まあ確かにね。まあ、いっぱいあるじゃないですか。はい。ちょっとここでね、あのパンチさんをちょっと女性に見立てて、はい、男から男性から女性にプレゼントするものを我々でちょっと選びましょう。ほうほう。で、はい、誰が一番素敵なものを選んだか選手権。パンチさんはパンチとなるほど。はい。なんで、まあ、パンチさんを、まあ、奥さんとか、彼女とか、まあ、一個さらでね、親しい家族に見立てて、プレゼントしますと、はい。で、そのものを我々一個ずつ選びましょう。はい、一個ずつ。はい。で、パンチさんに判定していただいて、誰が一番いいものを選んだかっていうのを、なるほど。やってみたいと思います。はい。はい、それでは、よーい、スタートー。どういうのがいいかな。なんですか、これは。すごい、あ、いいですね、これ。あ、これいいですね。歩くだけで楽々、おしゃれに育ち。あ、これいいじゃないですか。あ、動物のもあるから、動物にしましょう。ね。こちらで。動物のやつで。決まりです。だーん。福田くんです。はい。今から探ね、探したいと思います。あ、クリスマスですね。これは江戸中期のやつ。いい仕事してますね。これは女性にはいいですよ。いい仕事してますね。はい、根本です。私はですね、まあ、身近な女性といったらね、まあ、1歳になったばかりの姪にね、ちょっと地域玩具をちょっとプレゼントしたいと思うので、まあ、これを選んでみたいと思います。今日の私をね、ありがたくこのロケに急に言ったにもかかわらず、送り出してくれたバイト先のご婦人に買っていこうと思います。これで、これね、綺麗じゃない？これにしましょうか。はい。誰が女性にいいものを買ってあげたか選手権、結果発表。バイさん。第2位は、峰本君。第2位、第1位の方を、はい、受け取ってください。両方ほら似たような系統のあれだけども、こちらだな。本当ですか？ちょっと待ってください。これめちゃくちゃ便利ですよ、これ。お母さんにっていうね、その気持ちだよ。あ、お母さんに。これで一番嬉しい。あのね、うのくんのね、はい、奥さんね、これ見てね、やっぱりって言ってるよ。これ今日の映像見て、センスねえもん。これダメですか？これめちゃくちゃ可愛いですよ。いや、これはさ、これはね、この商品が悪いんじゃないよ。これはね、小中学生の、女の子だったらいいと思うよ。あ、小中学生の女の子だったらいいよ。あー、これ掃除するっていうね、一人暮らしの人とか。だって奥さんも一生懸命働いてるのに、また掃除、自分をしたらいいんだ、掃除。本当に。自分が。そうだそうだ、パンチさんって言ってるよ。いや、それはダメです。そうでしょ。いや、今日ありがとうございました。ありがとうございました。いや、本当にいろんなグッズがあるなと思って見させていただいて思ったんですけど、この店の、はい、こうナンバーワン、はい、僕7000種類ある中で、はい、気になる、気になる、ね、一番の売り上げってのはどれでしょう。そうですね、はい、手前どもやはりプチギフトというか、はい、人にまあ贈り物を、まあ、ありがとうという気持ちを、プレゼントにして差し上げる方がすごく多いので、うん、まあ、プレゼントで一番人気のある商品ということになるんですが、うん、こちらのハンドタオルですね。ハンドタオル、いろいろな色柄あるんですけれども、まあやはりとても人気があるので、うん、こちらが今手前どもでは一番売れているギフトでも一番人気のあるアイテムになります。はい。鹿島田駅前通り商店街、マイプレジャーです。贈り物ですとか自分へのご褒美の品物をたくさん取り揃えております。ぜひお立ち寄りください。お待ちしております。お待ちしております。ありがとうございました。こちらこそよろしくね。ありがとうございます。いろいろ見させていただきまして、ありがとうございます。楽しかったです。ありがとうございます。ちょっと我々とですね、 YouTube チャンネルのオリジナルステッカーがございまして、先ほどお配りしてるんですけども、
ちらもしよろしかったら動画に貼っていただいても、はい、大切にドッキリになります。よろしくお願いします。ありがとうございます。いただきました。ダーマー、放送席ヒーローインタビューでございます。本日のヒーローはニュートン逆転ホームラン打ったパンチ佐藤さんです。どうもー。いかがですか今の気分は。ゲルシルマで飲みたいんです。今日は大阪南で待ってます。タコマンで川崎あたりで出会った二人はいつも元気で走ってる。パワー全開でうのとパンチの今日もどこかでダイナマイト。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。スーノーダーマーダーマー。パンチさん、それは何でしょう。あ、動画動画動画、すいません。12月3日で、はい、58歳ということで奥様から。あら、すごいですね。おめでとうございます。の素敵なプレゼントでございます。ソープ、そうなんです、石鹸でできてる。これはどうやって使うんですか。飾っとくんです。これは飾りなんですけど、それで香りが、はい、石鹸の、はい、そうですか、はい、いいですね。ありがとうございます。我々の YouTube チャンネルをですね、あのご覧くださってる方もですね、結構増えてきたんですけど、はい、まだね、もしかしたらあのチャンネル登録ってどうやるのっていう方がね、多分ね、いらっしゃると思うんですね。まだそんな人がいるの。教えてあげてよ。そうですよね。簡単なんだから。簡単でございます。あのですね、あの、まだ登録されていない方はですね、うん、我々の動画を見てるときですね、チャンネル登録というボタンが出てくると思うんです、うん、で、そこを、ピッと、押していただきますと、うん、簡単にこれ、チャンネル登録、終了でございます。わからないときはですね、うん、息子さんや娘さん、うん、また会社の後輩なんかに、うん、ちょっと、チャンネル登録教えてくれよ。うん、これっすよ。ピッ、そうね。そうですよね。よろしくお願いします。簡単にできますので、はい、よろしくお願いいたします。